疲れ、見てくれましたか？制服の猫公園。こんばんは。ショールームでご飯を食べたくてずっと我慢してたんですよ。食べって言ってた。ショールームで食べたくて。だから食します。カレーめっちゃくるみんが悩んでました。そう、なんか私チキンカツに行ったんですけど、チキンカツがしゃぶしゃぶ豚しゃぶめっちゃ豚しゃぶも、みんなはね、メンチカツにした。でトッピングで単品ポテトっていうトッピングがあって、全然で、やったポテト食べれるんだって思って頼んだら、そうフライドポテト来るって思ってね、単品ポテトをトッピングにして頼んだらポテトサラダが来ました。ポテトサラダまだ食べたかったんでよかったですけど、あ、そっちのポテトねって思いました。ポテトはポテトでもポテトサラダの方でした。目を出すよ。笑顔で楽しそう、かわいい、ありがとう。楽しいよ。音符ありがとう。ボールありがとう。いつもよりかわいい。何ですか？ 2.5 ハートありがとう。配信久しぶり。久しぶりでもないかも。リーナさ、S 公演の後してなくない？したっけ？したか。寝てたから見てない。見てよ。それは今すぐ、あ、見れないのか。アーカイブすぐ待ってください。見てくださいよ、本当に。え、あの枯葉の傘はな、別に壊してはない。もともとね、壊れてた、うん、私が壊したんじゃない。みんな笑ってましたね。仕事で見れなかった。見てね、アーカイブ絶対に5回ぐらい見て。合格キッスのメガネ無事だった。え、今回ちゃんと無事でした。ボールありがとう。ハートありがとう。終わってからずっと我慢してた。え、そうだよ、すごいでしょ。何ご飯？カレーだよ、カレー。ボールハートありがとう。今日も楽しかった。え、めっちゃ楽しかったよ。ほら、ありがとう。いただきます。いただきます。メンチカツ美味しそうでしょ。みんなは何食べますか？カレー屋さん行ったら。やったね、念願の。びっくりしたんだよ、内心すっごいびっくりしてたんだけど。すごいちゃんと歌ったの。出た瞬間壊れたからパホッ。アーカイブで見るわ。見て、ちょっと着替えてたんで。リーナ嬉しい、カレー食べたかった。いただきます。めっちゃおいしい。気づかなかった、壊れたの。よかった。え、待って、辛いかも。え、辛いかも。だから甘口にしといた方がよかったのに。中辛って言ってたじゃん。うん。え、辛いかも。ギリギリ食べれた。そう、ショールームでね、昨日傘壊れたっていう話をしてたの。あとありがとう。DMM 分かった。そうだよね、分かるよね。だいぶ目立つよね。なんか分かんない、ボールありがとう。今日もありがとう。リーナを食べたいな。現地で見てくれたかったで。ボールありがとう。ちょっと席が後ろに来た方が、そう、ポテトに違いないよね。分かんない、前絶対気づくでしょ。うん、大丈夫。え、そうだよね、だってマイク持ってる、手で持ってたから。
下手の方はね、え？美味しすぎてるね、やばい、念願のカレー屋さん。カレー混ぜる派？え、混ぜないの？別々に食べる。ほんと？別々に食べれないこともないけど、でもこれなんかさ、ちっちゃい頃はバーって混ぜてたの、うん、混ぜなくなった。へえ。あ、でも家で食べるときそうやってなってるよ。あー、そうだよね、うん、わざわざあのお皿は分けないよね。うん、分ける方いるのかな。え、いるかな。カレー食べるときみんなお皿分けます？分ける。ボールと何？ベルトありがとう。混ぜる派？そう、ポテサラだった、美味しかった。引っ越しかけてる、空腹させて、うんうんうん、お腹空いてたんでね。あとありがとう、フライドポテトだとそう思ってたらポテト違いでした。いつも可愛い、ありがとう。ベルトありがとう、ハートありがとう。でも思った、だってさ、トッピングのところにポテトって書いてて、うん、ポテトって単品ポテト、そう、単品ポテトって何と思った。ポテトと思った、うん、で別のところにフライドポテトって書いてたから、うん、あ、ちょっとちっちゃい版なんだって思った。そうそうそう、で2人で話してたの、まあ、ポテト違いでした。まさかサラダが来るとは思わなかった、さすがに、うん、見せてこれ来た予想外すぎる。4列目のセンターだから罰ゲーム行きましたそうだよね、だってマイク と傘も取って持ってるもんね私。ハートありがとう。ポテサラハムで巻いて食べると美味しい。そうなの、でも美味しそう。今度やってみます。ハートありがとう。そう、歯ブラシね、折れたんですよ。辛いけどめっちゃ美味しいなんか思ったよりサラサラだったルーが。そう、ルーカレーもっとお家ドロドロ、うん、もうちょっとリーナトロトロしてる、うん、これさ、お皿にしよう。お昼カレー食べようか悩んでたけど、もう夜カレーする、しよう、うん、成長してた、よかった。あ、ありがとう、引っ越しのギルに逮捕です、うん、昼間に起きてたら夜お仕事中に寝ちゃう、それは良くないね。生卵入れるんだ。じゃあ明日は夜、ね、何にしようかめっちゃ悩んで、みんなほうれん草も美味しいって言ったから。生卵美味しそう。ほうれん草も悩んだんだけど、どうすこい、間違えてるよルーム大人っぽい、ありがとう。もうすぐ JK なんだね私。うん、 JK、 お花ありがとう、ハットありがとう。うどん食べた、うどんもねいいなって思ってた、うん、なんかさ2人ともお腹空いてたから何でも食べれるそうそう、本当にだからめちゃくちゃ迷った今日は、うん、いつもリナはさ割と重機の中では悩まない方なんだけど、そう、私だけ一生悩んでるからとキョッピーとかね、サックはずっと悩んでるけど、今日はもうお腹が空きすぎてリナも悩みました。うん、何でも食べれちゃうもん、でかかった。アーカイブの定点で見てみます、見てみてくださいもう進めます、見るの、見てみてください。さつきちゃんからお菓子、え、もらった、めっちゃ可愛い、嬉しかった。 MC 式ドキドキしながら見てたうん、ちゃんとできるから。質問、うん、そう、
今日初出演のココちゃんとさつきちに質問しようみたいな。さつきちがタヌキって言ってるのにパンダ、もうパンダって言っちゃった。ココちゃんだけ食べるよ。なんか本日の主役の奥野ココハちゃんがパンダ好きらしくて、取って出しの写真の時にねパンダパンダ言ってたの。だからさつきちタヌキって言ってるのにパンダって言っちゃった、ごめんなさいね。美味しそう。めっちゃ美味しかった。カツカレー一択。だよね、カツカレー美味しいよね。でも豚しゃぶも美味しかったよ。私はクリームコロッケ派。クリームコロッケなんてあるんだ。美味しくない？クリームコロッケめっちゃ好きよ。なんか同じようなこと言ってる人いるよ。て豚しゃぶカレーに、あ、牛しゃぶカレーにエビカツソーセージトッピング。そう、そう、あのさ、豚しゃぶカレーにエビフライトッピングするか悩んだの。ね、悩んでた。一緒だ、一緒だね。熱い、めっちゃ熱い。あ、辛いから。うん、基本、なんか普通ってこんな辛いの？前食べた時そんな辛い記憶なかったかも。めっちゃ辛いんだけど。リーナちゃんのメガネ注目しました。今日大丈夫だった？大丈夫だった。めっちゃ確認した裏で。中尾の歌の歌詞の引率安定感抜群、慣れてきたんでね。うん、アレンジしちゃったりしてます。最近ミンチカツカレー、ミンチもあるんだ。うん、へー、美味しそう。ひき肉ですじゃん。ひき肉です。ココイチ、あ、あっちのココイチかと思った。ここで一発。生卵入れればよかった。そんなみんな言ってる？うん、でも美味しいよね絶対に。甘口、そう、リナカレー甘い方が好きで甘口にした。私も甘口にしてよかった。でも美味しい。なんかいいね、逆にさ汗かいて食べれるから。もう汗かいたのに。うん、第2弾。おー、汗第2弾、うん、いいですね。いい汗かいて、あ、温泉入りたくなってきた。岩盤浴、岩盤浴よく行ってるよね。そんな行ってないよ、この前行っただけで。あ、ほんと？うん、そんな岩盤浴行ったんです。うん、小籠包いいね。うん、小籠包カレーに？違う違う、公演後に。そういうことね。食レポの経験値を上げよう。意外と上手ですよ。ちょっと今日はあんまやる気じゃなかったんでやんなかったですけど。カレーってありきたりじゃん。なんか、ん、食レポって言ってもさ、カレーってありきたりじゃない？かわいい、ありがとう。お腹減った。食べてないな、みんな。ココイチ普通でも辛めだよ、だって中辛って言ってたもんね。まだ見ました、これで。まだ次から絶対甘いの。甘口食べてるとまだ子供だなって思う。子供だもん、まだ。エビ煮込みにソーセージととんかつ、めっちゃトッピングするね、みんな。傘の絵持って歌ってたから気づいた、だって。うん、楽しかった、ありがとう。でもポケットとかないから、私はもうあれしか選択肢がなかった。ナイス、ナイスだと思う。横浜雨だけど名古屋は。ありがとう。いや、わかんない、多分雨じゃないじゃない。水ね、なんとね。いや、もう一本あるわ。よかった、2本持ってて。え、もうなくなった。もう辛すぎて、辛すぎて。アリーナもう一本持ってるよ。天井見えた。天井見えましたね、一瞬ね。おいしい。サービスですよ、天井サービス。カレー何からまでいける？わかんない、そんな挑戦したことない。これまで、これ限界。でもリーナ辛いのは割といけるよ。ん、食べてみる？ちょっともらおうかな。
別にそんな辛いの？めっちゃ辛いじゃん。でもちょっと辛いけど。いや結構辛いよ。食べる？甘いよ、うん、こっち。わかるかなこれぐらいで。うん多分わかると思う。全然違うもん味。うん全然辛くない。驚くほど辛くないリーダーの方、うん、スースー言ってる。え、ゆっぴさん5辛食べてるんだって。え、やばい。え絶対5はいけん。無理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 。え、なんてさ、今日看板メニュー見て思ったのがさ、うん、なんか6から8辛みたいなのもあるらしくて、で、6辛から8辛っていうのがあるらしくて、その下に注意書きで5辛まで完食できた人のみですって書いてあって、やばめちゃくちゃ辛いんだなって思った。めっちゃスースー言ってる。ごめん、うん、ただもうめっちゃ辛くて。メンチカツが美味しすぎる。辛さしてるから食べれるけど。ダメこれ辛い。でも思った注文の時にどれくらい辛いですかってクレミンが聞いて中辛ですって言われて、うん、じゃあそれでお願いします。中辛いけるかなって思っちゃったよね。だってさ一蘭行った時もさ、うん、辛さなしだったじゃん。うん、辛さなしの人が中辛に挑戦すると、しかも辛さ入れてる人が甘口にしてるからね。ちょっとカレーは甘い方が好きなんでね。ラーメンに辛いのはスパイス足していいんじゃないかって思ったけど。合格キスリーナのメガネ確認から、うん、まあまあいい感じでしたでしょ。ハートありがとう。3月2日当選おお応援してね。ちょっとだけねちょっとだけね、あの折れた瞬間ねあっていう顔してたんだけど。あしたんだ。うん、それねびっくりするじゃん。まあそれそうだね、取れないもんだと思ってるじゃん、うん、でもそれちゃんと歌えるのがすごい。逆に冷静になったよね。逆にくるみんの生誕祭の仕切りが素晴らしかったと思います。緊張しないのかな。だって緊張したよ。だよね、めっちゃ噛んでたよ私。めっちゃうまかった、うん、練習よりもうまかった。練習超えた。リルちゃんにくれてもらってたの。だいぶ噛んでたよね。うん。うん、なってました練習は。うん。七から食べたことあります。20からまであるよあれ。死んじゃう。やばいよね。うん。20から食べたことある方いるかな。いる。今日出たお弁当のスケロクのことをあんずちゃん六助ね、六助ってずっと言ってた。六助弁当がなんとかかんとかって。11とかもあるってこと？11、12、13もある。あるあるある。うん、じゃあ10以上食べてる方いる。ティアの自己紹介、今のにこっちが自己紹介はさすがに大丈夫。さすがにそこは安心して分けないだよね。みんな混ぜるよね。え、分ける派、え、分ける派のいた人いた。ご飯とルー、うーん珍しい。すごいレアですね。今日の声も可愛いりーちゃんが見れました。それは良かった。グリーンカレーみたいなシャバ系のカレーはお皿分ける。シャバ系家で食べたことないかも。外で食べるときいつも分けてある。勝手に。こんばんは。ちょっと待って、カギアナね、カギアナ一番なんでこんばんはって言ったから。まあゾワゾワしてる、ね、洗い物増やしたくないのに全部まとめて乗せる。まあそれは分かる気持ち。洗い物増やしたくないよね。今日は最初のカギアナからもうなんだろう、風になっちゃってる。スープカレーは食べないですか？スープカレーって何？
インドカレーみたいなやつ。スープのカレー。え、インドカレーで出てくるような緑のカレーだよね。わかんない。なら食べたことある。シャバシャバ系食べたことあるよ。多分スープカレーかな。あれもめっちゃ美味しい。これごとに可愛く綺麗になってて辛い。辛いですか？そう、ルーとご飯で分ける。食べてるんですか？めっちゃ辛いから言ってるのにポテサラとは思う。それはそうだよね。ボールボールありがとう。そう、お昼公演久しぶりなの。普通にお昼公演が久しぶりじゃない、うん、ね、久しぶりないよね。ない。ハートありがとう。ウィアー以来。そう、まあそりゃごめん、間違えました、すいません。2人のカレー、リーナ甘辛で、クルミンは普通。全然何からでもない。辛いです。おお、危ない。ハートありがとう。サラサラカレーが好き。え、みんなサラサラ好きなんだ。うん、私ドロドロが好き。リーナもドロドロが好き。え？え？危険だ。危険レベル。待って。あ、こっちの方がいいんじゃない？まあ。ああ、意外と。あ、でもなんか。いける。何こぼした？これ、あ、めっちゃ取れた。綺麗に。すごい。まあ、サラサラだから良かったね。ありがとうございます。お弁当のカレーって美味しく感じる。本当？ちょっとお弁当のカレー初めて食べたんだけど、普通に美味しいです。ココイチ本当に美味しい。ね。ちょっとさ、ココイチって聞くだけでここで一発を思い出しちゃう。ウィアーにとらわれてますね、私は。まあ、最近気になってる。え？それは会いに来るしかないんじゃないですか。結婚しかけるしかないんじゃないですか。逮捕です。そうですよ。うちは気づいてくれてありがとう。ありがとうね。うちは嬉しかった。お強い、ありがとう。なんかいけるかも。慣れてきた。え、本当？うん、辛いよね。辛い。慣れてないやん。え、今日さ、あれについて話してたよね。都道府県のなんかいいところみたいな。この前話してなかった？くるみ K2 でね話してたよね、うん、奈良のいいところみたい。愛知のいいところは、愛知のいいところはご飯が美味しい。 あと真ん中だから、うん、どっちにも行ける。東京にも行けるし。行ける先輩いた。そうやっぱり今そこら辺かな。違うでしょ。みんな SK があることでしょ。あ、間違えた。あえて言わなかった。なんだかみんな知ってるかなって思って、うん、SKE があることです。これは最大の利点ですね、愛知でいることの。なんかさ、愛知の形がみたいな。カニ習った。カニで、うん、リーナカニで習った。うん、やっぱ習うんだ。いや、なんか人によってさ、カンガルーとか言ってる人いるよ。いや、そもそも習ってないからさ、わかんないけど。習ってよ。もっと愛知のこと紹介してよ。やっぱ奈良だから。奈良は愛知には興味ないんですかね。ボールありがとう。奈良の形何？はまだ分かんない。習ってないんかい。奈良でいいの、場所が分かんない。奈良場所わかんないって言った？兵庫の隣なのは知ってる。兵庫の隣やばい。京都、大阪京都かな。京都修学旅行で行くもん。京都の隣だよね。隣っちゃ隣だけど兵庫ではない。大阪、大阪は。ああ、そうなんだ。大阪だって。そうね、なんか下ら辺にあるとかで覚えてるから、リーナは。下、うん、なんか日本地図があって、と北海道が上だとすると沖縄下で、うん、真ん中が愛知で、それより下が、ああ、うん、西側ね。そう県の向き逆、こっちか。奈良の形とか何も習ってない。なんか都道府県の形、これはこれでみたいな習ってないな。カレーとポテサラ食べたくなってきた。リーナのせいですね。そうだね、京都の隣ってか京都の下だね。あ、下なんだ。重機で一番優柔不断なの誰？
クレミですね。絶対私はね。絶対に。絶対にそうですね。豚しゃぶカレーに茄子とほうれん草と納豆トッピングを義務付けられてる。そうなんです。そんな義務があるんですね。美味しいですか？結構なんか豚しゃぶにほうれん草入れる人いる。やっぱ豚しゃぶ美味しいよね。わかる。うん、わかるけど、ほうれん草入れるんだね。ボールありがとう。りんのちゃん奈良に連れてったよ。奈良行こう。奈良何がある？おすすめ。固まんないでよ。なんか奈良はテーマパークとかじゃないの。うん、わかる、わかるわかる。ユニバとかディズニーとかじゃない、ゆっくり系だよね。ゆったりできるみたいな。景色が綺麗だったり、うん、お寺がいっぱいあるから、うん、そういうこと。え、奈良でさ、休日の日何するの？どっか行くとか。何してたかな。いつも何してんの？いつも何してたんだろう。なんかいろいろしてたけど、だからまあジブリパークとかそういうのじゃないってこと、うん、ならはわかりますか？あと結構割り返しどこにいても山が見える。でもさ、奈良公園とかから見えなくない？え、見える。見えるっけ？だって山に囲まれてる。自然豊かで。盆地だよ、盆地。海なし県だよ。海ないんだ。海ないの。だから海に接してないよね。ああ、そういうこと？そう。だから逆にね、山見慣れてるもんね。うん。大仏とかね。そう、ニーナが修学旅行で奈良行った時は東大寺と何があるっけ、奈良公園行った。うん、奈良公園のとこになんかさ、お寺あるよね。うん、なんかもう いっぱいある、いろんなところに。そうそう、そこら辺も行った。で、すぐ京都行ったりな。で、京都に泊まった。奈良健康ランド、奈良健康ランド、健康ランドなんてあんの？あ、温泉。あー、温泉ね。上子になんかあるんだ。温泉がなら健康ランドで、その隣になんかめっちゃなんかさ、なんていうの、トランポリンみたいな、トランポリンのなんか滑り台とかあるじゃん、うん、よくあるね。ああいうとあそこめっちゃ行ってた私。めっちゃ行った。マジで楽しそう。でも、うん、だから飛びながら笑っ、一回壺に入っちゃったら、もう横から痛くて痛くて。筋トレになるね。うん、マジで。楽しそう。めっちゃ好き、あそこ。もう行ってないけどね。行ける年齢じゃない。カレー甘口でもリーナは辛口です。違いますよ。リーナ中辛ぐらい。甘口は甘え。そんなカレーに甘えとかないから。逆に何、みんなどれくらいまで食べれるんですか？奈良の人は眠らせすぎる。うん、本当？でも奈良の人はもう大阪行きがちじゃない？うん、行きやすい。京都とかは、うん、行くけど、うん、大阪の方がシュッて行けるから、まあ、うん、そうだね。と大都市だしね、大阪って。めっちゃ早く餅使えてあります。ありますね。あるあるある。ん？なんか美味しい、なんか、あの、なんていうの、うん、甘いものをお店、カフェとかも最近いっぱいできてる。うん、生駒さん遊園地はあるんじゃない？最近
てない。ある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 よ。ほらありがとう。スクランブルエッグトッピング、あ、そうなんだ。生卵より美味しいよね。え、結構本当にね、山え、キャンプとかしたことある？野外学習みたいな。なんかね、行ったの。うん。で、なんか他の学校の人たちもいて、うん、他の人、学校の人たちはカレー作ってたの。うん。よくあるじゃん。うん、リナも作った。カレー作るって。うん。私たちなんか、家庭科の授業で調理実習っていうのをその時してなくて、うん、作らなかったの。一番の醍醐味じゃない？作るって。うん、めっちゃ羨ましかった。他のキャンプファイヤーは？はした。うん、いい格好って、それはいいね。うん、キャンプファイヤーリーナ天候の関係でできなかった。うーん、雨降ったんだ。うん、しかもさ、テントで、ホテルとかじゃなくてテントで夜寝てて、みんなポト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 じゃない、音趣味じゃなくて、まあそんな感じだし、雲がめっちゃいた。こうやってここら辺にうん、なんかカドッチョとか部屋、テントので、まあ女の子と一緒だったんだけど、うん、めっちゃ強い子がいたからよかったけど、虫に。ラッキーだね。やばかったよね、普通に恐怖で怯えながら寝てました。リーナちゃんの奈良の知識浅すぎて面白いもうちょっと関心持ってよ、奈良に。いや、鹿がいるっていうのは知ってるいるけど、広島とかにもいるから鹿桜も綺麗だよ。桜、そうなんだ、うん、今日の公演12期に釣られそうになったけど、なんとか耐えた。耐えて頑張れ。カレーの時何飲むの？カレーの時ね、水だよ普通に。ファンタでもコーラでもなく。奈良健康ランド関西以外知らん知らん。やっぱりそうだよね、知らない。奈良健康ランドだったら知らない。岩盤浴に呼ばれてないのですが、行ってないよ。呼んでもないよ。本当に呼ばないよ。大阪行ってた私は。カレーにしろもそう、えって思ったら違かった。全然関西のココイチ限定で牛すじトッピングがあるらしい。絶対美味しいじゃん、そんなの。いいな、愛知にも作ってよ。ロケット、ありがとう。ありがとう。初見です、こんにちは。大阪詳しいの？大阪詳しいのか。でも大阪はよく行った。うん、いいね。あともうね。ケイトの間、ありがとう。今日も可愛い、ありがとう。おにわ、ありがとう。公演ご苦労さん。ピノキオ君楽しそうでしたね。心なしか上見てません。え、上は見てないけど、ピノキオ君楽しかったよ。はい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 、やっほー。この後ファンクラブで頼んだトランプ届く。おお、よかったね。感想教えてくださいね。5からだって。5からいけるってすごいですね。ね、ゆっぴさん10から余裕で完食だって。余裕で次元が違う、うん、え、ご飯の量通常にした。ほんまは数買い時だったねあれ最高15からだっけ。あれ20からだって書いてあったんだけど今日。あ、え、食べたことあるってこと？15からまで、そういうこと。やば、15からって考えただけで怖い。死を意味するカレー以外何食べたの？何食べたっけ？全然覚えてない、全く覚えてないけど、なんか何、なんかね、なんかのゲームみたいなのしてて、うん、何か全く覚えてないんだけど、なんかひたすら山を行き来してたの、うん、めっちゃ歩いたのだけ覚えてるそのゲームでね、なんか探し、うん、なんか宝探しみたいな。楽しそう。覚えてないんだけどいいな、うん、夜にテントの中でする女子会が楽しかった。私枕投げしたよえ、なんか枕投げ禁止されてたからやんなかった。あ、そうだね、枕投げもやった。
った。もうめっちゃ笑いすぎてお腹痛くなる。あれ持って。うーってなる。モリーナは静かにみんなで寝転びながら女子会してた。なんか大体想像できるかも。本当？うん、なんか想像できちゃう。なんか恋バナとか、リナ聞く担当なんだけど。聞く担当なんだ。そうそう、何やしで何々くん好きなの？実は可愛いって思ってました。なんかご飯炊くとかやったの？リナもやった。キャンプ行った後。何が？ご飯炊くの。やったよね。と、いやか、ご飯炊いてお味噌汁作ったの。うん、それを 3,4 時間目ぐらいでやったの。うん、4時間目の後が給食だったのね。うん、で、3、4時間目に調理実習して、うん、で、その調理実習の部屋で給食持って行って、あ、持ってくんだ。そう、ご飯、だからプラス2 汁物プラス2マジで、もう倍の量の給食を時間割にミスってるよ。めっちゃ食べた、だからあの日すごいね、めっちゃ面白い大食いチャレンジ。結構給食でもまあまああるじゃんね。あるね、意外とね、意外とあるじゃん。でさ、食べきれないとか言うじゃん、うん、お昼残って食べるとか言うじゃん。そんな余裕でね、うん、そもそも時間が短いんだよね、うん、給食って。リナめっちゃ食べるの遅いからさ、もうくるみ終わりそうだけど、リナあと半分ぐらい残ってる。思った、どうしたの、リナちゃん。え、ちょ、食べるの遅いんだよね、いつも。給食もいつも最後までリナ残ってる。大阪といっても天王寺か、天王寺も梅田も南部好きなんだけど、南波もいろいろ行きますよ。最近行ってないですけど。今日関西弁話すことある？関西弁喋るで。ちょっと作った、うん、あんま聞いたことない。あんま聞いたことない。だから意識してないから、なんか映るの、標準語だからみんな、うん、同期がキョッピー以外、キョッピーも最近標準語じゃん、うんうん、裏でとかで喋ってる時、うんうん、ほら、もう標準語なのみんな。新喜劇見ますよ、ちっちゃい頃いっぱい見てました。あ、そう、じゃんけん大会あるんです。また言うね。舌が赤ちゃんなの？そういうわけでもないんだけどね。本当ありがとう。奈良来たらここ行っといてって場所を教えて。ここ行った方がいい。ねえ、どこかな。リーナ司会の生誕祭。そんなんグダグダになりますよ。絶対に。くず餅って奈良？何くず餅って？え、くず餅って奈良なのかな。くるみめっちゃ好きなんだよね。え、聞いたことある、くず餅。ある？うん。あ、奈良じゃないか。実況オーディション受けてたよ、リーナ。もう柿の葉っリーナもタヌキ系、本当？確かにっぽいかも。犬系であれ、さすがに。北海道が有名なんだ、スープカレー。知らなかった。またありがとう。パフォーマンス良かった。ありがとう。嬉しい。今日の声超楽しかった。やったね。会いに来てね。応援してください。え、スープカレー北海道札幌名物って知ってた？なんて？スープカレーが札幌の名物。インドじゃないの？なんか札幌の名物らしい。んー、すごい、知らなかった。くるみって枕抜けられると思うよ。またありがとう。なんかね、もうね、全力でね、全身使って笑いながら投げてるからさ、めっちゃ遅いの。ちょっと想像できるわ。お腹痛いから笑って、もうほっぺたとお腹痛い。え、それ夜？おーって。夜になるとくるみはね、テンションがとっても高くなるんですよ。ツボがめちゃくちゃ浅くなる。余計やばいだろうね、夜テンションね、私の。うん、リナも夜テンションやばくなる人なんですけど。調理実習でケーキ作って4分の1食べた後に給食だったことある。結構やばくない？しかも甘いものの後って。4分の1ってまんま悪くないね。ホールの4分の1でしょ。結構食べたね。釜で炊いたご飯。釜、うん、お鍋、鍋、普通な、なんていうの、
100年会館行った7年前。うんね、SK はね、100年会館でしてるんだよね。映像見た。ありがとう。キーマカレーがひき肉系、あ、ひき肉系ね。まだありがとう。スープ状のカレーにスプーンですくった。ご飯を浸して、食べたことないわやっぱり。名古屋弁って何？食べます。全然わかんない。名古屋弁はね、放課とか。放課？あ、放課。休み時間のこと放課っていう。ね。あと今日さ MC でさ、なんか岐阜弁って言ってさ、花菜が蹴ったみたいな言ってたけどさ、蹴った？何かを蹴るってこと？なん自転車のことなんだけど、うん、あれ名古屋弁。って聞いた。自転車を乗るってこと、漕ぐってこと、自転車のことを蹴ったって言うらしい。リナ使わないけど、直したは言わないよね。直す何を？前髪とか違う違う、机を直す、つる、机つる、どういうこと、どういうこと、どういうこと、ちょっと待って待って待って、机つるも名古屋弁らしい。どういう意味？なんかみんな同じなのか分かんないけど、掃除の時間に、うん、あの机を運ぶことを、うん、机つってっていうの。運ぶことをつるっていうの、うん、うーん、運ぶことっていうか、なんか机を運ぶときは机をつってっていう。え、これ運ぶときは普通に運ぶ。あ、そうなんだ。え、これ直す、これ全部直す、やっぱ言わないよね。それ名古屋弁？うん、関西弁だと思う。初めて聞いた。名古屋弁ってね、分かりにくいけど結構ある。何々だらーとか。うーん。マリラ使わないけど。あんま使わない。くず餅なら？そうなんだ。くず餅食べた方がいい。え？なんかめっちゃ、なんかね、なんかあっさっぱり、あっさりなんかしてるんだけど。わらび餅みたいな感じ？あ、そうそうそう。わらび餅のもうちょっと甘くない版。え？絶対美味しいね。わらび餅ほど甘くはない。うん。絶対美味しいやつですね。大好きなんですよね。美味しそう。ハヤシライスも美味しい。ね、思ったちょっと悩んだ。昨日ジュイキが夢に出てきて、誰が一番なんだと圧を受けた。ジュイキの見過ぎですね。なもんで。ハタありがとう。なもんで。なもんで。ないないなもんで。え、だもんで言うかも。なもんで、だもんで言うわりな。あれ、人によるのかな。机を上げる、直すは片付けるから、そう、直すは片付ける。そうなんだ。片しては言う。片してって言わないんだから逆に。うん、片付けてでもなく、散らかしたやつ、それ片してっていう。直す、今から直す。そうなんだ、直すなんだ。直す。まあ、でも直すって言われたら普通になる。ね、同じ意味になるかも、うん、急に直してって言われたら。愛媛出身だけど直す使うよ。うーん、愛媛の方も使うの。リーナが一番だって夢の中の俺を答えた。おお、偉い。あ、西日本。ありがとう。リーナでココイチやるとしたらどっちが毎日？え、絶対リーナの方が下がってる。鍵を買う、え、言わない。鍵かけるとか、そういう意味だよね。え、わかんない。やっとかめ、お久しぶり。え、やっとかめ、やっとかめイコールお久しぶり。え、そんなん知らない。リーナ聞いたことないです。やっぱ森くるだな。ありがとうボールありがとう。JK になるとかなり可愛くなると思う、ね、今が押すべきですよ。愛知どっちかというと東京より大阪の方が近い。そうだね、東京より大阪の方がちょっと近い気がする。リーナちゃんは疲れたこと偉いっていうのかな。言わない。え、でもなんか聞いたことある、それ。なんか偉いって言うらしいよみたいな。修理の直すはなんていうの。直す。ペットボトル壊れたから直す。ペットボトル散らかしたから直す。え、修理じゃないんだ。全部直す。あと、ありがとうね。そう、3月5日フルパン見れなかった。悲しいですね。何て？3月5日あの SK とさ、フルーツジッパーさ、ね、公演じゃん。なんかあるの？公演じゃん。制服の目、うんうん、見れない、うん、悲しい。
いつもありがとう。和歌山の上なんだ。やっぱり可愛いかった。ありがとう。あんたは偉い。あんたは疲れてる。あんたは偉い。あんたは賢い。いいってこと。カットトマトもおすすめ。カットトマト、普通のトマトじゃなくて？カレー？いや、そういうこと？あ、でもカレーにトマト入れたことあるリーナ。美味しい、普通に。なんかカレー食べたら次、ハヤシライス、ハヤシカレー食べたくなってきた。なんかあったの、ハヤシライス。あったあったあった。ハヤシライス。どうしようと思って。でもなんか甘口はできませんって書いて、うん、書いてあったね。これ辛いんだと思って。なのに結局普通にすんのに。確かに。ボールありがとう。確かに君のことが好きだからきっと勉強になる。別にならばかりしてるわけじゃないですよ。よく分かってないだけです。ボールありがとう。正倉院なら正倉院って書いてある。知らない。え、本当正倉院ってリーナ清水寺ありすぎて分からない確かに法隆寺かな。法隆寺、法隆寺あるよの正倉院。なんかそういうとこあるんだよね。多分法隆寺と正倉院も一緒だと思う。へえ。ベルトありがとう大きなお風呂。難しいな。普通のお風呂行く。福岡も知らなそう。え、福岡は鹿児島の、え、なんか上だよねあのゴミを捨てるはほかすっていうじゃないか。なんだっけこれ、九州の上だよね。え、知ってるよ。おかす言う。おかすも捨てるも言うか。これおかす、おかす、え、行ったことない。掘る、掘る、掘る。おばあちゃんとかも掘るっていう。そうなんだ。ペットボトル掘っていいみたいな。言わないわ。言わない。うん。くるちゃん腰大丈夫かい。バレちゃった。うち隠してるつもりないんだけど。ハートありがとう。流れ星ありがとう。フォローありがとう。奈良にあって愛知にはないのは何があるんだろう。奈良にあって愛知にない山あるよ。あるんだ。山たくさんあるよ。川ある。あるよ。ダメダメすぎ鹿もいるよ。鹿いるの？うん、野生の鹿。うん、多分いるよ。しか鍵の外し、まあ、どっかにはね。どっかにはね。桜あるね桜はある。お寺あるね。あります。カレーは飲み物。え、それ聞いたことある。ニダ牛コロッケトッピングめっちゃいいな。それハヤシライスにか甘口とか辛口ってあるの？え、わかんないけど、なんか米印で甘口はできませんって書いてた。ココイチに大食い無料があった。え、めっちゃいいじゃんそれ。クリームイコールゲゲゲはいい。好きな子発表とかしてた。うん、してたけどリナいなかったから別に聞く担当だった。ずっと修学旅行の夜に好きな女子の名前言わされ。え、男子もそうなんですね。え、夢なんだ。ちょっとごめんなさい。また制服の目公園ね、来てよまた。マフラーありがとう。覚えてる範囲まとめて。そうそう、メールにしてる。覚えてる範囲で。漢字は見たことある。 2.5 ハートありがとう。そう、おしゃべり、あ、そうだよね、喋ってるからか音符ありがとう。でも給食は喋ってなくても一番遅いです。かおりちゃん好きだった。え、それ聞いたことある。だからひらがな好きなんでしょ。確かに大仏ないじゃん名古屋に。お、ない。あとあれもないかも。古墳。古墳ない？あ、あるか。古墳ミュージアムとかあった。あ、あるじゃん。めちゃくちゃあるじゃん。ミュージアム。ほら、ありがとう。前方後円墳ないんじゃない？ないかな。わかんない。そんな古墳に詳しくない。ないから書いてくれてるんだよね。うん。360度もあるよね。確かに。奈良にしかないのは山に囲まれてるから、360度どこ見ても山がある。確かにいいないもんね。ビルだもん、うん、名古屋とか行くと。インドってどちらかというと何なんだ。ね、なんか
気まずい子犬系、子犬系嬉しい。深夜近づくとリコちゃん、え、出てくるよいつも。ボールありがとう、ラブレター、ありがとう。前方後円はないけど5分あるよそれもないね。じゃボタンを買う、え、知らない、聞こうと思ってたのに。え、誰、ミカ、あ、ミカ弁か、表現いろいろしてる。え、なんか混ざりそう。ほら、ありがとう、ハートありがとう。君のこと、誰だあのスタイリー人は、リちゃんだった。あ、ほんと、言った、どこにいるよ、よく覚えてね。あと何ある？毒グマ出たね今日。あ、覚えてない。ダンスは。覚えてるの？肩紐が落ちている。心臓は覚えてる。肩紐が落ちている。白いバラのより笑い海が。すごい。瞬間本当に覚えてない私。あ、蜂に刺される。結構さ、サビの雰囲気違くない？え、なんか少女の思い、あ、それ覚えてる。サビは覚えてる。いいよね。え、ドクリングは？ドクリング。あ、でもあれはいける。ハッシュタグ好きなんだ。料理の写真。ね、やんなかった、やりそうでやんなかったです。他何やったっけ。本当は金木犀とかも出る予定だったんだけど、あ、出てたじゃん。年齢はダメだ。ああ、そういうことね。そう、え、あともう一つ年齢ダメだったやつだったね。あ、最後何やってたっけ、あの須田さんの、そう、須田みたいなやつめっちゃ忘れた。長かったよね題名。あ、 2B やったよ、僕の太陽もやってた。トゥービーはナオさんの卒コン。うん、僕の太陽もじゃない、うん、そうだっけ。続けてやった記憶がある。イノ先生やってないよ。ポンポン隊ね。あー、アイドルなんか呼ばないね怖いって言うんだ、疲れた、怖いわって言われたら、怖いのってなっちゃう。どうさ、ゆうさ、どこ行くの、お風呂だよ。すごい、2文字で会話できるじゃん。毒グマも毒リンゴもリセット、リセットやってない。関西人かと思った。本当そんな特徴的に名古屋弁って。ほら、ありがとう。リセットもやったよね、15周年で。インドカレー作るときにトマト入れる。そうなの。正倉院、え、正倉院習ったことあるもん、リーナ。だから正倉院、東大寺って言ってる人とさ、法隆寺って言ってる人がいるんだけど、どっちですか。東大寺じゃん東大寺ですね。あ、ドクリンゴパーティーか。なんか演目見てるときに、あ、あるって思ってたから、うん、鹿児島と福岡だいぶ遠い。リーナ、鹿児島、え、鹿児島、そんな遠くなくない？同じ地方にあるじゃん。大分とかもあったよね、そこ。来週は公演ないです。あるっけ、ない気がするよ。再来週か。え、愛知にも大仏あるって全部あるじゃんこの大仏は、これ大仏か、うん、大仏いるらしい。大須に古墳があるんだって。うーん、そんな近くにあったんだ。青春ガールズもやってみたい。青春ガールズ楽しそうじゃない、ね、楽しそう。毒がまだ早い。え、毒がもなんかさ、え、まだ早いって今も思ったんだけど、普通にやってました、うん、歌ってたしね。ハートありがとう。あ、そうだよね、来週末はある。でもなんか来週の平日がぽっかりない気がする。二人で狼とプライド、え、やりたいんだよね。ね、言ってた、二人でも楽しそう。狼やりたいって。
奈良には奈良漬けがある。奈良漬け？あれだね、あの奈良漬けなんだ。でもお酒、あ、お酒？甘酒みたいな感じ。私食べたことないだから。あ、違う違う違う、あのえ、お酒じゃないんだけど、なんか野菜とかをつける、ぬか漬けみたい な, たいな感じ。そういうことだけど、奈良漬けって言うんだ。でもなんかお酒っぽい。うん、ごめん、ありがとう。大分唐揚げ、大分唐揚げなんてあるの？ね、大分住んでたけど分かんないや。私は狂ってます。おお初見さん、こんにちは。私は狂ってますってコメント。なんどういう変換したかったんだろう。分かんない。外国の 方楽しくて、あ、踊り狂ったとか。あ、そうかもしれない。ナイスナイス、うん、愛してます。あ、 Thank you Thank you、ね、そう、お渡し会とかね、いろいろあるからね。茶色い漬物奈良漬け、うん、パーティー、うん、酒かすで漬けた。うん、そういうことね。あんなフレンドリーな鹿はなるだけ可愛いでしょ。エリナね、なんだっけ、タヌキと会ったことあるよ。どこで？学校にいた。え、中にってこと？校舎の中に？うん、グラウンドに。ちょっといつか分かってないけど、めっちゃ引っ越ししてるからさ、ちょっといつの時か分かんないけど、いた。会ったことある。そう、タヌキがね、あのグラウンドのにポツっていた。かわいいね、なんかもう、もはや。でかかった。でもなんか、小学校の夏休みの宿題とかで、星観察があって。あー、あるね。そう。で、わざわざ星が見やすいところに行ったりしたの。で、山じゃん。うん。で、なんか、行ったはいいものの、うん、車で行ったからね、うん、あの、イノシシが、うん、いて、うん、本当に別に何もしてこないんだけど、ね、トコトコ歩いてるだけだから。でも車の前をさ、トコトコトコって歩いたの、うん、息止めといた怖いね。車の中だから息しても失なくても変わんないけど無意識にね、うん、息止めといた。突進されたらね、怖いよね。北海道、普通にキツネ見かける。うん、キツネ、かわいいよね。会ったことない。なんか雪の中でキツネとかウサギとかリスとかいる映像とか動画見るの好き。え、ウサギリナ見たことある。あの野生のタヌキが意外…雪の見たことある。うん、かわいくない？かわいい。ね、幼稚園の頃さ、ウサギ2匹がね、あの、こう遊ぶところ飛び回ってた。遊ぶところ飛び回ってた。なんかめちゃ広くて、あのグラウンドが、うん、幼稚園の時にタイにいたんだけど、うん、めちゃ広くて、なんかウサギ飼ってて2匹めちゃ走り回ってたグラウンド2対1。いや、さすがに友達とかとさ。カエル触ったことあるよ、リナ。あ、カエル。私は得意じゃないので。コメント追いついてるの、しげ。え、ちょっとね、省いちゃった、ごめんね。くまちゃん、ありがとう。あ、似たようなコメント。あと、星になってるやつ。狂ってるはクレイジーで、りーちゃん大好きって。あ、そういう意味。ありがとう。Thank you。軽いな。Thank you。岐阜ではイノシシよく出る。そうなんだ。イノシシよく出るんだ、岐阜って。キツネと鹿よくいる。北海道。もう1時間してるんだけど。早いな。早い。
まだ食べ終わってないよやばい、食べ終わってない。うわ、ありがとう。明日は、明日は何の日ですか、皆さん。何の日ですか。ん？そうです。配信の日です。配信の日だよ。明日は配信の日です。誰でも見れるのかな、あれ。YouTube、 誰でも見れます。絶対見てね。ビューティフルです。よろしくお願いします。やばい、歌いそうになった。これこれ、ちょっと振りとかしそうになっちゃった。やばい。ビューティフルですって言って。やばい。でも、前出た。これ。ここぐらいまで出てた。ここまで出てたよね。あー、やばい。怖い。マジでね、危なかった。焦った。やばい。怖いよ。怖いね。めっちゃ大変だった私も。ねえ、明るってこられた。ビューティフルです。危ない。危ない。危ないわ。やばいな、ここまで来たな。うん、本当に。ねえ、やばかったよ。さ、こういうのないじゃん、なんかなんていうの、うん、もうもともと曲がなんかラジオとかで発表されてて、うん、披露とかっていうのがあるじゃん。そうさ、全くさ、みんな知らないわけじゃん。聞いたこともないじゃん。どこにも発表されてないじゃん。そうだね。危ない。危なかった。もう画面の下でフリやってたわ。ずらしたらやばいじゃん。危ない。本当に出そうだったね。もう危なかった。めっちゃ危ない。やばい。危なかった。ギリ耐えた。いや本当に。なんで耐えれたんだろう。ね、頭の回転が追いついてくれてよかった。もう何も考えずに歌おうとしてた。ね、わかる。え、何も考えてなかったからさ。ちょっと危なかった。リーナもう終わったの。もうさすがに終わりました。しかもサビ歌いそうになったからね、リーナ。私イントロ。危なかった。よく耐えた、本当によく耐えた。なんで耐えたんだろう。よかった。危ない。疲れたわ、それだけで。危なかった、本当に危ない。早く言いたいよ、ね、早く見て、早く明日の4時になりますよ、ね、早く。危なかったわ。もう行ったらね、もういつでも歌えるから。全力で歌わせてもらいます。歌わせてもらいます。ありがとう。そう、まだね、解禁前だからね。頭に残る曲じゃない。そう、頭に残る。めっちゃでもテストとかに流れてくる感じ。テストの時脳内にちょっとこの話してたら歌いそう。脳内にいる、うん、いるよね、やっぱいる。で今もいる。なんかなんていうの、もう頭に残る曲すぎて言いたくなっちゃう。なんか、うん、危なかった。ダンスも結構好きだし、うん、エリナめっちゃ好き、ね、うん、結構早くいいです。4時になったら早く。ちんじゃないから。惜しいじゃないからね。プロアイドル、本当にプロでした。今よくなった、ね、本当に順位よくやった。危なかった。プロありがとう。みんな褒めて。プロありがとう。褒めてね、本当に。みんなの楽しみを奪わなかったから。まあ、こそり歌ってもいいんだよ。ダメです。当たり前なんですけど。お花ありがとう。ブラボー、ありがとう。ブラボー。えらいね、すごい棒だね。えらいよ。
くちゃん偉いからな、うん、これビックリマークだよね。棒がついてる、うん、ニアの方ビックリマークだよ。おー、よく耐えました、偉いだって。あ、パチパチ、おお、ありがとう、これありがとね。今日はもう土曜日なので歌っても大丈夫、ダメですよ、土曜日で、土曜日じゃないし日付も変わってないので。おひいていくよ。危ない。じゃあお楽しみってことでよろしくお願いします。何？ああ、カイカイ言う。腰好き美味しいね。じゃあ一気でポロッと歌いそうなの誰だろう。でもみんな意外と、うん、歌わなそう。アンズ歌うかな。なんかテンション高まっていっちゃいそう。本当？ね、いい音したね。そうギリギリ攻めてました。甘くない？なんかココイチの福神漬け。うん、甘くて美味しい。だから全部なくなってんだよね。これ福神漬け好きなんだよね。ね、美味しいよね。なんかあること気づかなくて普通になしで食べてた。ね、わかる。美味しい。絶対つけるいつも。寒い。なんでだろう。暖房の27度ってあれだよね。暖房だよね。うん。え、なんでだろう、めっちゃ寒いんだけど、どうしてですか。ルミちゃんはとっても寒いです。カレンタの新しい洗剤見た、めっちゃ可愛かった、衣装も可愛かった。27、暑いよね。めっちゃアンズ意外にガード硬い。え、そうなんだ。え、アンズもさっき耐えてたって。おお、やっぱみんな耐えてる。うん、よかったよかった。歌えそうになっちゃう曲。うん、本当に。ボールありがとう。ハートありがとう。危なかった。なんかさ、ビューティフルってさ、英語でさ、音符つけてさ、送ってくる人いてさ、脳内で流れてんの。やめてよ。ほらみんな言ってる、ビューティフルまで3、2、1、はい。言いません。代わりに乾電池を二人で。いっせーの、君の瞳にあかんでんちゅー、まるで火花が散るようにこの胸がショートした、恋はエレキテルビリビリ感じる、理屈じゃないんだ、思考回路に雷が落ちた Baby、 あー一回さ、リハでさ、リハーサルしてる時にベイビーアーのアーをね、一人わかんないけどめっちゃやばかったんですよね。一回ベイビーアーみたいなのになってて、ビールのないやつの一人さ、今日のさプールもさ、うん、花ちゃんと二人で座ってる の、あのめっちゃもううますぎて、もうあ、ほんと、あ、よかったよかった。どこだったっけ、色が褪せた肌の日焼けば、たぶん余計にのとこからだよね。もうなんかね、リハとかもなんかもうビブラートすごくて、たぶん余計にからで、ね、出しやすい。余計に寂しくなるで、風呂すぎてなんか、うん、でもみんな歌うまいんですよね。10期も12期も上手。からのビューティフルは歌いません。あ、いた、めっちゃ読もうかなって思って、いません。そのうちハモリ出す。ハモリ、え、でもリナハモリできない。どういう、どう、ハモリってどうやってするの。ね、わかんない。え、あれできるよ、バーコード。え、バーコードじゃ普通に言った、わかんない、歌詞わかんない、やったことない。なんだっけ、バーコードがスキャンできる、してる、ページのバーコード、
立ち読みしたファッション雑誌目との缶コーヒーピーえ合ってるっけピーえなんかさ出てこないんだよね音源流れないとピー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 みたいなそうそうそんな感じだ目との缶コーヒーピーピーピー音がするたび恋をしてることを読み取られそうねあ、普通だそう、そこはね、戻るめっちゃハモリ好きだけどできないんですよイケボで感電中イケボ君の瞳赤んでちゅまるで火花が散るようにこの胸がショートした恋はエレキテルビリビリ感じる理屈じゃないんだ思考回路に雷が落ちたベイビーなんかイケボじゃなかった？大丈夫？私ね変な声たくさん出してるんですよ。じゃあさ可愛い声でやってよ。感電中。可愛い声。みんな可愛い声出せないから。じゃあハモってね。ハモリじゃあ下手なハモリ君の瞳にハモリわかんないわかんない面白いね面白い可愛い声でやったらと君のできない君むずいよねだって君の瞳にじゃないじゃんあかんでちゅんまるで火花が散るようにこの胸がショートしたすごかったね今マジで可愛い声やめりすぎただ声が高くなるだけ、うん、もっと楽になった方がいいよ我慢は健康に悪いからだってそうやってビューティフルを歌おうとしてるんですねちょっと今は我慢しますいやめっちゃここ今ここめっちゃ長いちょっとグズグズしちゃうグズグズしちゃうよね、わかるわかるみんな知ってると思う、うん、この曲だって知ってると思うテレパシーテレパシーって言うでしょだからあーそう、確かにそうそうそうみんなね、意思疎通してるからねわかるよね、曲ね、みんなも今脳内で流してくださいじゃあ僕とビューティフル歌いますあ歌ってくれる明日来てくれるありがとうボールありがとうはなちゃん今カラオケ中なのえカラオケ行こうよ、ね、今度カラオケ配信しよう歌何歌うじゃんなんかこれに入ってないやつ歌いたい鉄菜とか入ってないじゃんそれこそバーコードあウィンブルドン歌ってよでバカにしてるで出せないんだよな本当にちょっと悪意あったよないなんもない白真っ白本当に真っ白本当に出せないなんかさウィンブルドンしてそうなのにねウィンブルドンかチョコしてそうあ本当どっちかえチョコめっちゃしてそう、うんうん、チョコ、まあ、確かにそっち系だよねいつもうんフラゲって何くるみ呼吸困難に大丈夫大丈夫だよ呼吸してます
あ、可愛い声できてる。あ、本当？あ、できてた。あ、それはよかった。サビがいいよね、ビューティフル。あ、みんな分かってる。え、そうそうそう、サビがいいです。いいでしょ、サビ。本当にね、いいよね、サビおすすめ。フルガを特におすすめです。テレパス能力ないので歌ってください。能力はないんじゃない、努力するんですよ。あー、やきもき、やきもき。はなちゃん今から制服の目カラオケしてるらしいよ。今から、今2回目、2公演目、2公演目してるんですね。つくしのような新しい春が待ってる。大丈夫。何かできる気がして、空に向かって背伸びしたくなる。元気の準備中。厳しい。なんだっけ、寒さも雪も。わかんない、歌わりじゃないから。苦労も悲しいことも。え、厳しい寒さも雪も、苦労も悲しいことも。あ、そっか、なってるよ。ごめんごめん。綺麗な花が咲くため心に必要な季節。あ、北風はいつしか向きを変え、雲の隙間日差しが漏れる。なんだっけ、道の上、日向のカレンダー、うつむいてた人はみんな顔上げ、あれ、腕を振って、あの夢へマスク。ビューティフル2番の歌詞がいい。あ、そうだよね、やっぱいいよね。やっぱりみんな分かってくれる。歌詞いいよね、歌詞本当に分かる、うん、やっぱ素敵な曲をいただけた。本当に悪意ないですよ、本当に。チョコ顔、そんなのある。うん、チョコしてそう、めっちゃチョコしてそう。チョコ顔、なんかバーコードって聞いた時、それはバーコードなんだ。それは分かった、うん、めっちゃ自分でも思った。え、バーコードって思った。ね、思ったよね。でもなんかまあ歌うまいから確かに。でも意外だった。うん、リナも絶対違うだろうなって思ってた。でもね、多分ね、あの中だったらグローリーデイズか。え、でもないな。いや、チョコだって、ね、チョコだ、ね、ビンプルの方がチョコしてる、絶対、うん、絶対そうだね、うん、絶対そうだ。私なんだろう、逆にバーコード、アメピ、グローリーデイズ絶対してない。ほんとじたばたしながらやりたいことだけやればいい。サンシャイン、もう一度やり直そう。なれるはず、なれるはず、Every night。タンスタンスタンスタンタンタンスタンタンタン。そうだね。トゥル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 。え、出たくなってきた。出たくなってきちゃった。ファミレスなら向かいにあるけど。え、枯葉歌ってるって花ちゃん。なんだっけ。待って。枯葉？ひらひら。心に。なんかと混じってた。枯葉が風にひらひら、あなたのカーテナ、カーテナ、あなたの背中。枯葉が風にひらひら、心に舞い落ちてくる。私一人きりのステーション。え、なんか予定のとこと好きになる。キャンセルされた予定みたいな。旅行旅行予定ってなかったっけ。あるよね、うん、なんだっけ予定。キャンセルされた旅行、トランクの中詰め込んだ予定。
めっちゃ好き。その後も好き。ぬらぬらガラス窓。あのクレッシェンの回聞いてる感じが好き。強がっても。いいね。好き好きなんです。ゲイナちゃん酔ってる。やばい。ちょっと第二の人格が出てきてしまう。危ない危ない。別にいいじゃん。あたりがとう。アミピ絶対かっこいい。え、なんかここが好き、アミピ。リアルヒーズとか。そうそう、あそこめっちゃ超世代で初めて見れて。ずっと弾き始めたビルの街に奏でる流れるよく覚えてんね。リータンお酒入ってる？やっぱり、まあ、ちょっと福神漬け食べたからかも酒かす入ってるかな、この福神漬け。もしかしたら、うん、ちょっと入ってるかもしれない。そっか、うん、そっか、うん、うん、ハートありがとう、サリムありがとうじゃあ制服の目で何したい？あ、うん、じゃあ S からいこう。 S だったらユニット何したい？うん、うわ、つぼみしてそう。うんしたいってか、まあ、好きなの。うーん、ラブラブラビトゥ、あああれ好き。エクスプロージョン、うん、エクスプロージョン恋せよ乙女、エクスプロージョン、あれめっちゃ好き。うん、かわいいよね。ある？うん、これしたいけど衣装かわいいし、うん、多分してなさそうじゃない？うん、そっちタイプではないよね。うん、あの背高い組のさ、あの最初のやってるやつ。流星してみたい。あー、流星ね、あれかっこいい、めっちゃK2 は？ K2 はね、転生がいいよし、転生が好き。リナ、全部アップルタイとか、かわいい。うん、かわいい。あれ、嵐の隠れ場所。好きなのは嵐の隠れ場所。確かに空の青さ、説明する。リーナです、ずっと待ってましたちょっと本家見せてよ。くるみです、ずっと待ってたんですけど、私一人で行ってきます。おー素晴らしい。危ないけどね、あれ前公演、外してるもんね。うん、いいですね。転生は好きです。転生いいよね。転生しても、トランク壊さないように。トランク次はリーナちゃん入れようかな。あ、入ってくれる？あ、入る、全然入る。だって終わってるもん、第6巻終わって、ちょっと入っとく、待機しとく、休憩。うん、だから水飲んでるわ真面目な顔で枯れ葉最後まで。ちょっと歌詞がね曖昧なんですよね。でもみんな言うよね、トランクにゆうねちゃん入ってるって。マジ？みんなよく言う。リナ待たずに一人で行ってしまいそう。リナ待つよ、ちゃんと。じゃあ声出していこうぜ、公演は。めっちゃ好き。どれなんだっけ？転生？転生？転生？釘付け好き。キラ好き？一番好き。可愛すぎる。あ、充電がやばい。リーナもやばいんだけど。今何？ 20% 22。
じゃあそろそろ終了のお時間ということで、スクショタイム取ったら終わります。ね、充電が許してくれればよかったんですけど、 100% にしといてよかったね。こんなに減ると思ってなかった。リーナです。ずっと待ってたんですけど、そのせいで乗り遅れました。乗り遅れたんかい。乗り遅れたバージョン。何だろうと思ったら今日のトランクサツキチ入ってた。あ、本当？リーナも入れてよ。だから分かったんだ。あいつもゆねちゃんだからちょっと小柄になったね。より制服のみポーズ。大仏ポーズ。大仏ってこれ？おお。カレーは飲み物ポーズ。転生ポーズ。猫。昨日マリちゃんの誕生日でした。おおめでとうございます。よっ。かわいいマリちゃん。おしゃれキャット。かわちいですね。飛び終わってないよ。傘壊れちゃったポーズ。じゃあびっくりしておきます。オッケー。ということで、ビューティフルポーズは明日します。おお、なんかするかと思いました。しません。まあ、ちょっとこれ撮ってもらってじゃん。じゃあみんなからしたら我らがビューティフルでしょ。なるほどね。なんで自分のことをこれって言いました。枯葉のステーションポーズなんかある？あ、なんかこれやってる？やってるかも。枯葉のポーズってなんだろう。傘持つんじゃない？なんかさ、ちょっと決めてるのもらえ。ちょっと多いんでもう終わりますね。私充電なくなっちゃうんで19% になります。21。はい、ということでいいですか、スクショしましたか。グルミンルームの方は終わってからしますね。終わってからですか。はい、ということで、ありがとうございました。私は今日は配信を終わりたいと思います。もう長々って、そんなやってたんだ。嘘だよ。キリいいね。なんか意外とあのすぐ終わったら1時間半早かった。見てください。嫌なとこで止まりました。ありがとうございました。またね。もうあの 20% 切りましたっていう通知が来てしまったので、明日は絶対見てね。でした。バイバイ。手ちょうだい。おということで終わります。ありがとうございました。